チャンピオン76。はい、チャンピオン76の小川です。よろしくお願いします。愛車紹介を。はい、愛車は何ですか？愛車はこちらです。ホンダのスーパーカブ110です。型式は JA07 という1個前のモデルになります。ハーレーはどうされたんですか？ハーレーはちょっと引っ越しを兼ね合いで実家にちょっと置きっぱなしになっているので、今はこいつが第一の相棒になっております。毎日これで通勤して。そうですね。このバイクを選んだきっかけって何ですか？まず燃費がいいというところですね。あとはクラッチ操作が下部はないので、ギア車も楽しめますし、ちょっと楽に操作ができるっていうところがポイントですね。絶対他に候補ありましたよね。他にもありましたね。スクーターだとか、まあ、モンキーだとか、まあ、そういうのもいろいろ考えたんですけど、まあ、車格だとか、あの走る燃費ですね、パーツの多さなどで、まあ、今回はこちらを選んで今乗っています。この下部は少しだけカスタムしてます。外観はやはり気に入っているので大きくは変えないようにですね。こういう帽子ですね、ヘッドライトのつば、まあ、こういうのはつけてあげるとちょっとクラシカルに見えていいかな。あとウインカーですね、ちょっとこうデメキンみたいな飛び出たウインカーに変えてると、これもクラシックな感じがしますね。で1点と、あとはマフラーですね。これは名古屋のナナカンパニーさんというお店のマフラーです。中速から低速がパワーアップして走りやすくなります。音はちゃんとあの法定の範囲内の音なので、あの迷惑かけることもなく走れます。あとはシートですね。こちらはもともとシングルのシートですけど、まあ、ダブルのシートにすることと色を茶色にすることで、ちょっとこっちもクラシックっぽいような感じですかね。まあ、合わせてこのキャリア、白いキャリアをつけてみました。これが簡単なカスタムポイントですかね。でもセルもあるんで、セルでもかかります。こんな感じです。下部はですね、まあ、皆さん郵便屋さんだとか新聞配達屋さん、地元のおじいちゃんとか父ちゃんとか乗ってる人がたくさんいると思います。で、下部っていうのはこの形が商標登録をされているバイクです。なのでこのシルエットがもう商品として成り立つようなあのオートバイで、そういう形が登録されているっていうのは下部だけなのですね。だからある意味世界最強のバイクじゃないかなと思います。もう一つはあの特徴としては非常に燃費がいいですね。あの下部の耐久レースというものが あのありますけど、まあ、1リットルで何キロ走るかとか、すごいその趣向を凝らしたものだと、まあ何百キロっていうこともできますし、このバイクも実際1リッターで60キロぐらいはあの走りますので、あのかなり重宝しているかなと思います。なんでそんな走るんですか、うん、そもそも、まあ、エンジンの、まあ、機構というか、あのまあ形ですかね、だったりとか、そのギアの比ですね、まあ、要はあの燃費が良くなるように設計されてたりだとか、まあ、あのするところがあるかなと思いますね。タンク容量が大きいバイクではないので、航続距離を長くしないとすぐ給油になってしまうと、やっぱり需要がなくなってしまいますので、まあ、そういうのも一ついい魅力ですね。いいバイクの条件ですか？そうですね、やはりあの流通が多いものっていうのは乗りやすいですし、あの部品も豊富なので、まあ、そこはあのお客さんにとっても選択肢が広がるかなと思います。まあ、ただデメリットで言うと、まあ、人と同じものになってしまうということはあのあるかもしれませんけれども、あの整備士としてはあの助かることが、あの部品の調達が早かったり、あの他に手段が選べたりとかするので多いかなと思います。なんでバイクの整備を選んだんですか？もともとバイクが好きだったっていうのがあの大きいですかね。その影響でそのバイクの、整備を勉強して、まあ、こちらのメガ東海の方で、まあ、お世話になってるってとこですかね。何年目になりますか？今14年目ですかね。バイクが好きになったきっかけは、もう物心ついた時から、まあ、オートバイっていうものがもう好きで、
理由は特にないと思います。多分カレーが好き、ラーメンが好きって、うまいからっていう理由と一緒で、バイクが好きだからっていう理由だと思いますね。特段のこの影響を受けた、仮面ライダーに影響を受けたとか、初めてバイクに乗ったとかではなく、もう物心ついた時からバイクがもう好きだったっていうことですね。やっぱりハーレーが好きなんですよね。ハーレーは好きですよ、はい。ハーレーが好きなのでハーレーで働いてます。まあでもバイクは全般的に好きです。なのでもちろんいろんなバイクも乗ってみたいなと思ってますし、いろんなバイクを研究したいなとも思ってます。研究対象なんですか？そうですね、やっぱり国産のバイクは国産のいいところも当然ありますし、ハーレーのいいところも当然たくさんありますし、まあ、それぞれの違いが分かることによって、それぞれこう楽しめることが多くなるかなと思います。このバイクでこのカスタムしたいみたいなのあるんですか？まあ、そうですね、外観を大きく変えるというよりは、あの内面のまあチューニングだったりだとか、まあ、性能を上げる、機能を上げるっていうのがあのいいかなと思いますね。まあ、もちろん外観の大きいカスタムもすごい素敵ですけど、同じような形で、まあ、乗り味が良くなる、性能が良くなるっていうと、まあ、満足度もあの 高いかなと思いますし、まあ、個人的にはそう思いますけど、あのその代わり見た目では分からないので、まあ、そういう外観の変化が好きな人にとってはあんまり好ましくないのかもしれないですけど、まあ、個人的にはそういうのがあのやってみたいかなと思ってますかね。はい、はい、最後までご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録といいねをお願いいたします。